寝苦しい夜にやりがちな NG 習慣3選。1、エアコンをつけずに寝る。暑さで眠りが浅くなり、寝返りが増えたり疲れが取れにくくなってしまいます。2、仰向けで寝続ける。仰向けでは舌が喉の方へ落ち込みやすくなり、空気の通り道が狭くなることでいびきが出やすくなる人もいます。3、寝る直前のお酒、アルコールで喉周りの筋肉が緩みやすくなり、気道が狭くなることでいびきが強くなることがあります。夏の寝苦しさ対策だけではなく、いびき対策もしてみませんか？朝起きても疲れが残る、家族にいびきを指摘される、日中眠くなることが多い、これらの症状がある方は早めのいびき治療がおすすめです。ネビラクリニックのパルスアルティメットは非切開で痛みの少ないレーザー治療です。いびきでお悩みの方はぜひ一度ネビラクリニックへお越しください。